はい、再開しました。もうだいぶ片付いてますね。東側に倉庫が1発で、西側に倉庫が1発あって、その間に、2階建ての住宅が旧母屋と南の家と西の家っていう形で、まあ、2階建て住宅が3棟あったんですけど、僕はもう大体ここで生まれて育って、まあ、結婚した後は住居、まあ、住所は嫁さんの実家の、岡山市南区の方に移してたんですけど、まあ、仕事が結局その倉庫が空いてるよっていう状態だったんで、工房の方が、まあ、NC 機械を入れて、まあ、B 営業所っていう、まあ、専属にしてくれてた状態で、9ヶ月後の、まあ、水没なんですけど、もちろん9ヶ月間は、まあ、ほぼ、1週間、月曜から金曜日までは、実家の、南の家とかで生活していて、まあ、毎日、まあ、電話の連絡とかパソコン、メール、図面のやり取りをしながら加工を担当するっていう仕事をしていたので、そこの、まあ、仕事がメインだったんですけど、まさか9ヶ月で、まあ、そこに若い、その工房の新入社員の方も来てくれてて、まあ、できればその NC だったり、基本的な、まあ、家具の加工とかを、まあ、覚えてくれたらいいなと。僕もまあ所属がそんなに何年も所属を続けれるという、まあ、目標、というわけでもなかったので、まあ、この時期は、まあ、うちの子供たちも、まあ、学生でなかなか経済的には必要だなと、この時期ちょっと、まあ、僕としても、まあ、頑張る時期なのかなと思って、まあ、会社の方もその新しい機械を、まあ、もちろん最初はものづくり補助金だったんで、ああ、もうこれほとんど、瓦礫になってしまってますね。いやー、なかなか。あそこで奥で、うちの両親が歩いてますね。ユンボが並んでますね。パワーショベルというか、全部先っちょ爪になってますけど。この倉庫は、その後も、木村さんは、建具の木村さんは、今のは解体してました、中をね。奥は源委員さんですね。だいぶ砂地になってますね。まあ、ここはもうもちろん今現在は土地は売却して、もううちの親父のものではないので、ここに来てどうこうってことはもちろんもうないんですけど、大体350坪ぐらいだったかな、ありましたね。で、全て、まあ、土地の名目とすると、まあ、自動車整備のためのところと住居だったので、まあ、ここの土地を、まあ、今後管理運営していくとすると、もう税金がものすごくかかるよっていう、水没の、まあ、特例がかかっ効いてるうちはいいんですけど、水没特例が効かなくなったら、まあ、ここの土地を、まあ、例えば半分なり切り売りするとか、何か結局処置をし取らないと、懐かしいお風呂ですね、古いお風呂ですね、タイルのお風呂はもうないでしょうね、なかなかこの時代だとすると。僕がちっちゃい時にもちろん入ってたお風呂ですね。旧母屋のお風呂ですね。ちっちゃい家なんですけど、僕がちっちゃい時にはすごく快適な、別に小さいとは思わなかった家ですね。玄関入ってすぐが3畳間があって、その奥が6畳の、キッチンだったですね。3畳間の左側が4畳半の部屋があって、その左の奥が6畳の寝室がありましたね。6畳の寝室と4畳半の部屋のすぐ北隣が、まあ、東西に長い廊下だったんですけど、廊下の、北側の、
3つ並んでる左側があの4畳半の部屋があって、でその隣の真ん中、隣側というか真ん中側が、トイレがあって、でその隣が、お風呂になってましたね。まあ、当時うちの父親の知り合いとかがいっぱい、家を建てるのに頑張ってくれたみたいな話をされてましたね。それこそ工場を、建てて中に穴を掘ってピットにしたっていうのも自前でやったって言ってましたね。おっと、5分を超えたので少し止めますね。